演劇ちょっと始まる。では伺います。まず伊藤投手、3回32球、今日のピッチング振り返っていかがでしょう。そうですね、まあ、今日課題とした、右の打ちだったり左の打ち、まあ、その課題を持って今日はできたんじゃないかなと思います。実際に、内角攻めてみて手応えというかいかがですか。まあ、そうですね、まあ、ちょっと甘い球も、まあ、多々あったんで、まあ、自分の中ではまあ最初の試合では良かったんじゃないかなと思います。3回の最後のショートライナーに打ち取った時にマウンドから降りながら首をかしげられてましたが、そのあたりでしょうか。はい、そうですね、まあ、ちょっと思った球を、投げれてなかったので、まあ、そうですね、まあ、練習して修正したいなとは思いました。そして今回のキャンプでテーマに挙げているフォークはいかがですか。そうですね、まあ、空振り三振っていうのはあんまなかったので、まあ、もうちょっと練習して三振取れるようにしていきたいなとは思います。今日は試合で登板後もブルペンに入られてましたが、どのあたりを修正というか狙い持って入りましたか。今日の修正ですか。そうですね、まあ、やっぱり両サイドの打ちをしっかり投げ切れるように、そこを意識しながらやってました。ちなみに余談ですが、横浜高校時代の同級生渡辺選手との対戦はいかがでした。そうですね、まあ、久しぶりに対戦できたので、まあ、楽しみだったですし、まあ、結果ちょっと自分のちょっと負けだったので、まあ、次回勝負できたら抑えられるように頑張りたいと思います。では最後にキャンプ残り、そして今シーズンに向けて意気込みをお願いいたします。そうですね、まあ、今のところ順調に来ているので、今のまましっかりアピールして、していきたいと思います。パタパタも起こってほしくない。